皆様、今日は JR 西日本の特急はまかぜ4号をご利用くださいましてありがとうございました。列車はただいま尼崎駅を通過いたしまして、あとおよそ7分で終点の大阪に着きます。大阪駅は10番乗り場の到着です。お出口は右側です。車内にお忘れ物ございませんようお支度をお願いいたします。それでは大阪の乗り換えのご案内いたします。まずは東京方面へ新幹線をご利用お客様と、関西空港への特急はるか号、日本線の特急黒潮号をご利用お客様は8番乗り場から発車いたします。 JR 京都線の電車で次の新大阪までお越しください。 JR 京都線新大阪高槻京都方面新快速草津行き17時15分、ホーム変わりまして8番乗り場です。各駅に停まります普通列車高槻行きは17時17分、ホーム変わりまして7番乗り場です。大阪環状線をご利用お客様、築城弁天町新今宮から天王寺方面は1番乗り場、京橋鶴橋から天王寺方面は2番乗り場です。大和路快速7駅は17時20分、1番乗り場、関西空港野田山方面関空紀州路快速は17時33分、1番乗り場です。北陸線特急サンダーバード35号元行きは17時42分、11番乗り場です。まもなく江戸川にかかります鉄橋を追加いたしますと、およそ2分で終点の大阪に着きます。車掌は終点の大阪まで JR 西日本姫路列車区の私牛尾がご案内申し上げました。またのご利用を心よりお待ち申し上げております。